ビクトリーガンダム、スペック、分類、汎用量産型、可変モビルスーツ、生産形態、量産機、形式番号、LM312V4、頭頂高 15.2 メートル、本体重量 7.6 トン、全備重量 17.7 トン、主動力、熱核融合炉、ジェネレーター出力 4780kW、スラスター総水力 79700kg、アポジモーター数34、装甲材質、ガンダリウム合金スーパーセラミック複合材、開発組織、リガミリティア、所属組織、リガミリティア、主なパイロットウッソエグイン、1号機、ウッソ機、ビクトリータイプは、各地でパーツごとに製造されているため、正確には号機といった区別はつけられていないが、便宜上、カミオン隊でウッソエグインが登場した機体は、1号機として扱われている。この機体は、上腕の形状が角型になっているのが特徴となっている。設計上は後に生産された丸型が正しいのだが、変形の際の作動を確かなものにするためにロックしやすい角型にしたとされており、極めて初期に生産された機体である証拠となっている。リガミリティアが独自に開発した汎用可変合体モビルスーツ、正式名称はビクトリーガンダム。ザンスカール帝国の軍事増強に対抗するための高性能モビルスーツを開発する V 計画ビクトリープロジェクトによって開発された。かつてのガンダムの基本コンセプトを受け継ぎ、コアグロックシステムを採用し、いかなる状況でも運用できる汎用モビルスーツ、マルチプルモビルスーツを目指して設計されている。最大の特徴は、コアファイターを中核として腕部を構成するトップリム、ハンガーと脚部ボトムリム、ブーツを組み合わせる3分割方式で構成されている点で、これらのパーツは括弧に遠隔操作を行うことが可能。これによって機体の一部が破損した場合にはパーツごと交換することで再出撃までの時間を短縮することができる。また複数機で行動する場合はパーツをシェアし戦力の低下を防ぐことも想定されている。ゲリラ組織によって少人数で運用することを想定し、既存のモビルスーツの部品とのマッチングや形状の簡略化を行っており、各ユニットは高度に規格化され、それぞれに内蔵ジェネレーターやハードポイントを搭載、武装強化やオプションの追加装備などに柔軟に対応可能。さらに操縦システムも子供でも動かせるほどに簡便化されている。稼働状態を維持するために消耗品の他にブロック単位での乾燥や交換を前提にトップボトム両パーツは特に大量に生産ストックされているが、非常に高密度な実装技術が導入されているため、各ユニットそのものの整備性は決して高くはない。各パーツは各地で分散して生産されており、生産地や生産時期によって仕様やカラーリングが異なるパーツも見受けられる。コアファイターには主要制御デバイスやメインジェネレーターのほか、ミノフスキーフライトシステムが搭載されている。これはホワイトベース等に採用されていたミノフスキークラフトの簡易版とも呼べるもので、鉛直方向に積力を発生させることで自重を相殺している。コアファイターではもちろん MS 形態でも有効であり、バックパックの推進力を戦闘軌道に割り振ることができた。開発はヨーロッパ各地に点在するリガミリティアの工場で行われている。製造は同じ図面に基づいているが、工場ごとに独自の調整を行っているため若干の差異が生じている。各工場で A、B、C のパーツごとに生産されていたため正確な数は不明だが、地球上では20機分前後のパーツが完成していたとされる。装備機能、特殊機能、乾燥、機体各所に備わっているハードポイントに武装を献花可能。この時代の連邦正規軍の A 系のものとは異なる規格を採用し、ビーム兵器を献花した場合は武装へのエネルギー供給が行われる。また専用のオプションパーツを用意することで V ダッシュガンダム、V ガンダムヘキサ、V ダッシュガンダムヘキサに換装可能。変形、各パーツと合体したままで飛行形態に変形可能。分離合体、各パーツと合体して V ガンダムになる。コアファイターはトップリム、ボトムリムのいずれかと合体することも可能であり、それぞれの合体形態はトップファイター、ボトムファイターと呼称する。また各パーツは任意でのチャージが可能であり、母艦や滝から射出されたパーツを装着することで素早い戦線復帰が可能。ワイヤーガン、指先に内蔵されているワイヤー。
接触回線用のものと思われる渡りギラを脱出装置ごと捕獲したり、漂流していたハロを回収したりする際などに使用しているジェフ金属薄片を散布し、赤外線誘導ミサイルの誘導をそらすおとり弾ウッソの乗るトップファイターがミノフスキー粒子散布と同時にトムリアットから放たれたミサイルを回避する際に使用した武装必殺攻撃標準装備 25mm バルカン砲、頭部に左右1つ2門内蔵されている機関砲。コアファイター時には基本頭部が収納固定されるため、機種前方に車線が固定された状態となるが、頭部のみをポップアップして旋回砲塔のように使用することも可能。ビームサーベル、両肘のビームシールド基部に計4機内蔵しており、使用時は前腕部のカバーを開き、ビームシールドユニットから射出され、手のひらに収まる。ビームシールドの発信デバイスを参考に、ビームの収束形成機能が強化されており、一つ貫通力の高い細いものから陣部面積の広い線状のものに至るまで、用途に応じた様々な形状のビーム陣を形成させられる。ビームシールド、両腕の肘に内蔵。ユニットそのものはフレキシブルに稼働し、手首直下の前方へ向けて展開することも可能。腕部の可動域と合わせて広範囲を防御することができる。ビームサーベルのホルダーとしての機能も持ち、内部にサーベルを2機格納可能。ビームライフル、核であるビームピストルパーツを中心に、サイトエネルギーユニットのモジュールと加速用の重心部を組み合わせたライフル、内蔵エネルギーキャップと E パックの併用方式を採用しており、手持ち傾向だけでなく、ハードポイントに接続し、マニピュレーター手部を介してトリガーを引くことをせずに使用も可能。ビームピストル、ライフルのコアモジュールであるグリップ部は、それ単体で低出力のビームピストルとして使用可能。チャンネル登録、高評価お願いします。